フリーランス薬剤師に特化した人材紹介会社、ご興味ありませんか？ようこそ、薬剤師のオフィスへ管理員のハーフィーです。本日も動画を見てくれてありがとうございます。今回のこちらの動画では、現在僕が運営している株式会社 T ハーフのサービスについて紹介いたします。薬局経営者様、薬剤師の担当者様、そして薬剤師様に向けた動画になっております。動画の流れなんですけれども、3つのパートに分けさせていただきまして、サービス内容についてのシステム、そしてコスト面について、動画の最後には弊社のストロングポイントについて解説いたします。もし弊社のサービスにご共感いただけましたら、ぜひ一度お試しください。それでは本日も行ってみましょう。それではまずサービスのシステムについてなんですけれども、これ一言で言うと人材紹介系のサービスになります。もちろん薬剤師さんを紹介する人材紹介にはなるんですけれども、一般的な派遣薬剤師さんとは違ってフリーランス薬剤師に特化した人材紹介系のサービスになります。システムとしては派遣薬剤師と似たような形になっておりまして、こちらのグラフ見ていただきたいんですけれども、弊社が薬剤師さんと薬局の間に入ることによって三角関係が成り立っています。そして弊社がフリーランス薬剤師さんを薬局さんに紹介させていただいて、成立した場合に時給あたりの手数料をいただくといったようなシステムになっております。大まかなサービスの流れなんですけれども、まずはフリーランス薬剤師さんから弊社宛てに薬局で働きたいとご要望いただいた場合に、その時点で面接を行わせていただきます。見事面接に合格したフリーランス薬剤師さんは弊社と契約している薬局様にご紹介させていただきます。そして薬局様とフリーランス薬剤師様の間で業務委託契約を結んでいただき、その薬局でフリーランス薬剤師さんは働いていただきます。そして1ヶ月単位でフリーランス薬剤師さんは薬局さんに対してご請求させていただくとともに、弊社もフリーランス薬剤師さんが働いた時間単位の手数料をご請求させていただきます。そして最後に薬局様がフリーランス薬剤師さんと弊社宛てに手数料をですね、振り込んでいただき終了という風になります。このような感じで一般的な派遣薬剤師さんとシステム自体は同じになってるんじゃないかなと思います。このサービスをやらせていただくにあたって一つ薬局様にお願いがあるんですけれども、それは薬局様の情報を弊社のホームページに掲載させていただきたいということですね。これはフリーランス薬剤師さんは自分の働きたい場所、案件に応募してきますので、薬局様の情報が必要になるんですよね。もちろん弊社のホームページに掲載するための手数料は一切かからないですし、明確な薬局の名前も伏せさせていただきます。フリーランス薬剤師さんに必要な情報、例えば診療科であるとか、1日の処方箋枚数であるとか、駅から何分とか、そういった情報を掲載させていただきたいので、ここは一つよろしくお願いいたします。ということで、以上がですね、弊社のサービスのシステムに関するお話でした。それでは続きまして2つ目です。弊社利用にあたってのコストに関するところなんですけれども、まずはフリーランス薬剤師さんに関しては全くコストが発生いたしません。無料ですね。薬剤師さんは薬局様と契約を結んで働いた時給分だけお金がもらえる仕組みになっております。対して薬局様はコストが発生します。これ結論を申し上げますと、薬局様にかかるコストは基本的には時給あたり税抜き4000円となっております。具体的にかかる項目なんですけど、フリーランス薬剤師さんの時給、そしてフリーランス薬剤師さんの旅費、交通費、弊社への手数料、この3項目全てを含めて時給あたり税抜き4000円とさせていただいております。派遣薬剤師さんと比較するためにグラフを作ったんですけれども、薬剤師さんの時給を3500円とした時に、これ知り合いの経営者さんのねお話を聞くと、今時給あたり5000円くらいですかね、派遣薬剤師さんはお金がかかるみたいなんですけれども、弊社はそこを4000円としておりますので、約1000円ぐらいの人件費の削減にはつながるんじゃないかなと思います。薬剤師さん側からしても派遣薬剤師と時給変わらず、かつ薬局さん側からするといつもより出費を減らせるんじゃないかなと思います。ただ先ほど申し上げた薬局様のコストっていうのは基本的には時給あたり4000円なんですけど、この基本的な裏には例外があって、薬局の立地が地方であるとか駅から遠い場合ですね。そうですね、大げさに言うと、例えば薬局の立地が島の中にあるとしたら、島に行くまでの旅費、交通費、フェリー代であるとか、島に滞在するための宿泊費っていうのが別途かかってくる可能性があります。さすがに薬剤師さん島に行く薬局で時給3500円だと来てくれないかなと思いますので、そのような薬局の立地によってはですね、別途コストがかかってくる場合があるよということをご承知おきしていただければなと思います。別途発生するコストに関しては薬剤師さん側と薬局様の業務委託契約によって詳細を決めていただくことになりますので、よろしくお願いいたします。
ということで、ここまでが2つ目ですね。弊社サービスの利用にあたってのコストに関するお話でした。それではこれで最後になります。3つ目ですね。弊社のストロングポイントに関してなんですけど、こちらも結論を申し上げますと、弊社の強みは圧倒的なコストパフォーマンスでございます。コストに関しては先ほど2つ目でご説明させていただいたので、パフォーマンスについてお話しさせていただくと、このパフォーマンスというのはフリーランス薬剤師さんのパフォーマンスを人材紹介をしながら向上させていく努力をするということでございます。こちらもね、弊社のチャンネルがありまして、薬剤師のオフィスというチャンネルが私が運営しております。現在私はフリーランス薬剤師として活動しておりますので、薬剤師としての知識だけではなく、フリーランス薬剤師、そしてお金の知識もこのコンテンツを通して提供していくことによって、フリーランス薬剤師さんの質を高めていくサービスも行っていきたいなと思っております。現時点でも薬局で使えるような仕事スキルであったり、フリーランス薬剤師さんに関するスキルを再生リストにまとめておりますので、もしご興味ある方はご覧になっていただければなと思います。ということで、最後3点目が弊社のストロングポイントについてでした。はい。皆さん、本日もここまで見てくれてありがとうございます。今回は僕が運営している株式会社 T ハーフの人材紹介のサービス内容について解説させていただきましたが、いかがだったでしょうか？もし今回の動画をご覧になっていただいて、ご興味ある方いらっしゃいましたら、概要欄の方に会社のリンク貼らせていただきますので、お問い合わせをお待ちしております。ということで、本日の動画いいと思っていただけた方、グッドボタン、チャンネル登録、よろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。お疲れでした。